亀井さんの実力を見せつけてやってください。はい、アクションゲームやったことない実力を、はい、あ、なんか人がいる。他の声優の参加持ち、あ、一人じゃできないんですね。あ、今4人いるのかな。なるほど。練習開始まであと56秒って書いてある。まあ、その間ちょっとあの右回りとか左こう走りながら右側に、あ、そうっすね、こういう感じですね。あー、なるほど。あ、なんか結構人いますね。え、怖いよ、こんないるんだ。この右側になんか構えるやつとかしゃがむやつとかジャンプみたいなのあるじゃないですか。あ、そうなんだ。こっち進めるんですね。あ、これなんか隠れるのに良さそうですね。なるほど。これは何だろう、立つ、あ、ジャンプ。あ、はいはい。待って、これ怖いな。これ武器はどこにあるのかとかどうやって調べるんだろうな。右上のマップをちょっと押してもらっていいですか。あー、ちょっと広すぎて、あ、拡大とかできそう。できた、できた、できた。あれ、いなくなった私が。あ、あ、そうだ、パラシュートで降りて、はい、とかいう説明やりましたね。そうでした。で、集めるみたいな。そうっすね。そうなんだ。どうすればいいのかな。出る、出る。あ、それで出れ、あ、今ここにいるからって出ますね。キャビン内人数68、60、なんかすごいいっぱい人がもういるな。うん、あ、でもめっちゃ落ちてます人。あ、ほんと。うん、じゃあ、じゃあここでやると海に落ちそうだから行きましょうか。行きますね、はい、せーの。スティックを操作、方向転換、あ、こういうこと、今落ちてるのかな。そうですね、そろそろ。お、お、パラシュート荒野行動って書いてある。じゃあ宣伝してますね、荒野行動。リールしている。うん、怖いよね。え、ここ狙われたら一発ですよ。うん、狙われたりするのかな。すると思いますよ。さっきほら狙われたじゃないですか、遠くから。うん、へー、お、怖い。建物に入り、武器と補給を。分かった、建物とは。楽屋めっちゃ低い。あ、そこに建物があります。とりあえずあそこに向かってみます。え、これ結構怖い。ドキドキしますね。ドキドキします。あの、グーは何かちょっと押してもらっていいですか。あ、やっつけるんだ。いや、こっちも得意の左ストレートですね。得意。あ、ごめんなさい。4分30秒後、危険区域出現と書いてあります。どういう意味だろうか。建物ってこれのこと？これは建物ではない。あ、開いた。バックで入りました。バックで入ったようです。ここに何かあるん？あるのかも。あってほしい。下見れますか？下。あ、なんか落ちてます。なんですか、なんですか。 T シャツ、青 T シャツ。なんだこれ。あ、どっちか選べるんですね。じゃあせっかくなので。そうっすね、青にします。あれ、さっき青でしたっけ。さっきは、いや、白ですね。ですよね。武器がない、ここじゃないんだ。他の建物行かないと。怖いんだけど、これそっか、武器がないと殴るしか、殴るしかないんですね。そう、お、あれは車じゃないですか。これ乗れます。乗れそうっすね、これ。乗れるかな。お、来た、乗る、来た、降りる。あ、分かった、乗る、乗る。でもこれ今助手席側ですよね。はい、一回降りて運転するですね、これ。なるほど、運転開始。亀井さんの
ゴールド免許の運転を見せてあげてください。そうなんですよね、私ゴールド免許なんですけど、これちょっと難しいですね。あれあれあれ、なんか止まっちゃいましたね。このちゃんとバックしないといけないのかな。道路で走るってことかも。あ、道路じゃないとこ行けない感じですか。なんか行けなそうでした。どうですか、なんか向こうに家があるからそこに。あ、確かに行っちゃえ。あ、行けた。あ、行ける。あれ、ここさっき来た場所ですか。あー、かもしれないですね。その左側になんかちょっと大きめの家ありましたよ。どう、左に。あ、あ、家あった。家ありましたけどね、うん、左側、それを押して全身を押せば多分左に。あ、ほんとだ。あ、なんかあります。ここはあるな。ちょっと、あ、なんか人がいるから怖い。え、なんか2階に人がいる。降りる。